ざまずいても泣いて謝ってももう許さない。返事をするのも嫌なのか。戦闘準備。ハートショット。Alright. 桐原と戦う気がないのなら早く行って。みんないい子だから。向こうはプロよ。ドグマまで交代不可能なら逃がさない。おいダインよ。だからさっさと撃てよ。いった